皆さんこんにちは。今日はお肉をたくさん買ってきたので、これからそれを簡単に味付けして冷凍保存していこうと思います。最近はずっと暑くて毎日お買い物に行くのも結構大変なので、お肉の冷凍保存をたくさん作っておいて後で楽をしようと思います。まずはこの保存容器を消毒していきます。いつもどこで買っているかコメントいただくことも多いんですけど、スタッシャーという商品を使っていて、概要欄にリンクも載せておくので、ぜひ気になる方はチェックしてみてください。そしたらお肉を切る前に包丁を研いでおこうと思います。まずは鶏もも肉を切ります。鶏もも肉は皮を取ってから一口大に切ります。鶏皮も違う料理に使おうと思うので、ラップで包んでおきます。最近ずっと鶏肉の皮は取って使ってたんですけど、鶏皮も他の料理に使えるかなと思っていろいろ試してるところです。とりあえず1個分ずつ小分けしてラップをして冷凍保存しておこうと思います。あとは鶏胸肉も切ります。とりあえず今日はお肉だけ先に切っておいて、後で味付けをしていく予定です。鶏胸肉も皮を取って1センチぐらいの厚さのそぎ切りにしておきます。次は豚もも肉です。ブロックのものを買ってきたんですけど、一口サイズに切っていきます。味付けして保存すると冷凍してもお肉がパサつきにくくなって柔らかくジューシーになる効果があります。冷凍しておけば日持ちも1ヶ月ぐらいは全然保存できるので、とても便利に使えると思います。
停電になったんだろう。とりあえず探してくる。停電なんて久しぶりなの。YouTube とかもする。にしんちゃんほらいいじゃん。
でも辛くてうまい。